さあ今日はですね、朝からっていうのは、ね、昼やなごめんなさい、起きるのがお昼過ぎなんで、お昼前ぐらいからですね、思いつきまして、このただのラフテレーンクレーンね、これクレボですね、 G4 要はあの四輪車で、なおかつクレーンがついてるっていうキットなんですよ。はい、これがねこんな感じ、ちょっと分かりにくいかな、こんな感じです。はい、アウトリガーね、まあ4本足を出して、まああの車体持ち上げた状態で、クレーンを回そうやっていうやつなんですけどね。このブームは6段スライドで伸縮可能と、興味あるやんっていうとこなんですけどね。まあ、制作編ということで、昼から始めまして、なんと一心不乱にずっとやってるんですけどね、終わりが、見えない、終わりがね見えないで、まあこれね今回だけ特別に、逆バージョンで、要は逆転やな、逆転の発想で、まあ、順番に分解していこうというところなんですけどね。まあ、およそ10時間ぐらいかけてここまで10時間でここまでできてあります。はい、まあ、これがなんですけどね、要は車体の下だけ、クレーンじゃない車体の下だけ、ほとんど全てのパーツがついてるのがこれなんですよ。でこれね、あの微妙なバランスの上に成り立ってるんで、ちょっとね持ち上げると、あ下のね、ところが外れたりするんで、まあ、こっからまずは行こうやっていうことで、だから普段やったら順番にねフレームとか車体とかってやってましたけど、今日は逆バージョンでございまして、今日はねここまで、ここや、ここまでなんですよ。ここまでエンジンの周辺取り付け2っていうとこまでなんですよ。はい、これね、でまずはね、こっから逆算していって、このねあの足場やなところはね、これはもう止めてありますから、あなんですけどね、逆のとこにあるんですよ。ぐるっと回す、こう前のバンパーのとこもね、あのあれよ、あのクレーンのねあれが積んであるんでね、なかなか回しにくいんですけど、ここがね後ろのこの部分なんですよ。でこれがおそらくモーターな部分なんですけど、これちなみに外れます、こうやってなってるだけなんでね。ちなみにこれ外れるんで、外しますとこんな感じです、スポね。で説明書を手前に戻しまして、こっち側ね、これが左側エンジン周辺の取り付けというところで、すごいよねこれは。これは何やろ、ラジエーターになるのかな。うん、でこのね W の1番っていうのが、このただの メーカーのロゴなんですけどね、 W の1っていうのが、これね枝でいう白いやつが 1個だけついてまして、これが W1 だけのパーツがついてまして、 U パーツがちなみに透明パーツでございます。でこれねぐるっと回していきます。ここにねあるんですよ、この白いパーツ、これが W の1番なんですけど、このただのクレーンの名前がロゴとして入ってるのが1パーツで、1枚枝で W パーツ 1個だけこれなんですよ長谷がやるなみたいな感じで、で回していきまして、こっち側のところがね、これがこれなんやろうね、左右にあるんですけど、これは足場やな、アウトリガーかなんかをあの広げた時に、あの
剥き出しやったらめり込む時に使う置くものなんですけどね、こっちに1個と、ちなみにこっちにも1個この先のところに入ってます細かすぎんぞみたいな感じなんですけどね。でこれがさっき言ったラジエーター外れます。これちなみに箱組です。すごいね、綺麗にはまります。これ全部ペーパーかけてありますけどね。これ次ね、これね、ここで後ろ、まあウインカー、ブレーキランプだと、これもそうやな、K パーツとかが補給類になってまして、でこの K の1415がおそらく予備の燃料タンクじゃないかなと思うんですけどね。で K21 がここバック、後ろのナンバープレート、ここね、こっちは持ち上げて大丈夫かな、ナンバープレート取り付けしてね。でこれがここでございまして、で今度は前、この部分やな、クレーン置くための仕切りの部分がこれになっておりまして、で N の1番がここ、これは何やろうな、センサーかなんかかもしれませんね、これなっておりまして、での元に戻ると、ここで車輪ね、これ青色です。青色車輪にタイヤがね、中が入ってる、要は4個がねバンと掘り込んでるんじゃなくってね、枝がついたタイヤがついてまして、でこれも外れます。はい、せっかくなんで外してみましょうか。はい、ここからそのギャップパターンになりますからね。ちなみにね、4輪ともディスクやったね、ブレーキが。ちょっときついな。足回りごと外した方がいいかね、ええねんけどな。やっぱ足回りごと外そうか。今ちょっと外しましたけどね。足回りごと外すわ。で、ちょっとユニット別に見てもらうとでなんですけどね。正直ね、これ。このパーツ構成はね、ちょっとあかんで。これね、部品ね、一回切り出したら、もうやらんわけにいかないような、この順番なんですよ、これ。これちなみに1番なんですけどね。フロントアクセル。で、これがトランスミッション。で、リアアクセルなんですけど、これがね、今現状、はめてるだけなんですよ。で、これが前の部分なんですけどね。まぁ、ちょっと外れましたけど。これがこれです。この部分なんですよ。フロントバンパー、こんな感じでね、こうか、こうやな、白い部分に青いバンパーで、これがアウトリガーの上ね。でまあ U パーツ、透明パーツなんてつけてないですけど、まあ白で、ここにウインカーがついたりとかするんですけどね。で、これにね、クレーンのこのパーツが、これ、すごいよ、これ。1、2やろ、3、4、5、6、7、8パーツです、クレーンだけ。このクレーンだけで8パーツあるんですよ、これ。この R9 番ってやつが、3本ね、棒がぶら下がってるんで、どこが支点かわからないんですよ。この R9 が支点がどこか分からへんから、ちょっと長めに切ったらはめた時にここちょっとブラーンって出てくるんですよね、長めに切ったら。でこれね、一応全部揃えてるんですよ、長さを。切った後、これここここここ3点止めね。で中のところにまあクレーンのロープが入るとこがあるんですけどね。でこれがしまうとこがここなんですよ、こうかな、ここに入れるだけなんですよ、これ。ちなみに多分取り替えるんでしょうね。でフロントこんな感じなんですよ。これ U パーツっていう透明パーツが全部つけてますから、これ。はい、
これだけでね、ちなみにね、1時間半ぐらい買ってもらうか泣けるぜ。1時間半ぐらいかけてこれなんですよ。これ。ここね。で、次がこれ。この車体上なんですけどね。もう説明、ちょっと見にくいかなっていうのが、この、K の32っていうのがこの後ろの部分なんですけどね、これベリって剥がれるんですよ。で、剥がした下にこの細かいパーツが全部ついてるんですよ。これちょっと取れますから外しましょうか。フロント、えい、こんな感じです。これが後付けパーツね。で、これが後ろ、ここにでかいとこね。この上はね、ペーパーかけてませんけど、横はかけてますよ。こう、やっぱりちょっと反ったりしてると、後々見栄えがあるんで。で、後ろがこんな感じです。巨大なボックスになってる。これね。はい、バラして。で、あと、ここやな。おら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 。で、ここはね、ポリキャップが4個入ってる。4個、8個入ってるんですけど、こっからね、多分このアウトリガーって言って、このバーンとこっちに引っ張ってくるやつが収納状態と、展開状態にするためにポリキャップが入ってる。で、あとはこれ泥除けね。で、ここが、これが外れます。ここが、この真ん中のとこ、ここ外れるんです。実は今外れるかな。ちょっと厳しいかもな。こっち側はね、ちょっと当たってるんですよ、ここのところに。こっち側も外れるようになってます。で、まあそれはさておきやけど、裏返したらわかるんですよ、これ。バラしたらね、そんなすごい展開じゃないんですけど、これバラした時はこんな感じです。これがフロントアクセルのとこでね、これはちなみに外れます。今はめてるだけなんで、あとあとね、あの塗り分けのためにここ真ん中のここでね、止まってるだけで外れます。はい、これがリアのアクセルです。はい、これね。ちなみにこういう車輪が右に左に切れます。これはね、すごいよ。これタイヤもこれもちろん外れます。ここ後でタイヤ外しますけどね。で、これがフロントで、これも同じく外れます。これが刺すんとこなんですよね。で、これが全部外れるんですよ。これこんな感じで、はい、今落としたやつがまたなくなって、ほら、ここちょこ。で、これで、あとここが外れるんですよ。この横がね、ここが外れます。外してみましょう。ちょっと当たんねんな、これ。ちょっとだけ当たんねんな、惜しいな、これ。1個ずつの精度はね、非常に高いんですけど、あー、すいません、あと後付けパーツが当たってんね、これ。いや、外れました。こっちも外れます。こんな感じです。バラスト、ここね、この箱組のこっち側、これがこっちなのかな。これ大きな箱に S パーツって青パーツなんですけど、上と横にはめて立体感を出してる。で、これが逆側ね。逆側の方はこっちはね、 S パーツ青なんですけど、上がこっちやな。これは多分なんかオイルかなんか入れるのかな。で、これが、ランプかなんかついてるんですよね。ね、こんな感じなんですよ。外しまして。
で、この、9の2、11っていうのが、この車輪のカバーに当たるところなんですよ。こうバラしますけど。ここね。これがね、エグかって取り付けるのか、これ。9の2、11だけじゃなくて、ここ、後ろがね、補給類やな、つけるための台があって、これが、これやね。K の28、29がこれなんですよ。で、この後ろが K の11。この出っ張りね。実はこれ、後ろのバックミラー、ごめんちゃうわ。ブレーキランプとかのところを止めるステーになったんですけどね。で、K の10も同じく取り付け、ナンバープレートと、ブレーキの取り付けのステー。で、K の6っていうのがあって、K の6はこれ。後でつけてます、これは工具入れかな、取り付け。これね、すっごい分かりにくいね。すごい分かりにくいね、これ。これね。で、こんな感じなんですよ。これもだから取り付け用の、さっきのだからこれな。どれやったっけ、ちょっと待ってよ。待って、どれやったっけ、あれや、あれ別のとこ置いたかな。バラしたやつがね、全部置くとこがあるんですよ。ちょっと待ってね。たたたたたた、説明書に伝うとこだったわ。これね、巨大なラジエーター、3個穴なんですよね。ここほら、こうや、つけるステー。これちなみにね、水平はね、自分で取らなきゃいけませんね。ここも全部水平は、はめてるだけなんで、へこんでるとこに。だから止めるときはね、ここのところ押さえながら水平になってる、こうやってまっすぐになってるのを確認しとかないと、後でずれてくるのよな、ここは。で、これもフロント部分も、これそう、つけれんのよ、全部。これがここなんかな。高さがないからつけへんの、端っこは。で、これフロント、ここ。つくんですけどね。これ、丸一日やで。もうね、ひたすらね、ひたすらなんかまあ、よほどの重機好きな人やな。働くおじさんやな、昔で言う。働くおじさん、働くおじさんやで、こんにちはって言って、僕らテレビね、小学校の時よく学校でテレビ見せられた時やってんけど、それと同じ重機してるおっちゃんがそんなんで、なんですけどね。こんな感じです。で、あとフロントアクセルの部分ね。これフロントとリアのね、違いっていうのは、ほとんどありません。これタイヤ外してみようか。この状態になったらタイヤすぐ外れてくれんね。タイヤがね、すぐに外れてくれまして、こんな感じかな。タイヤね、外しまして、こんな感じです。こちなみにね、真ん中のホイールキャップだけが別パーツです。2パーツです、ホイールは。これ4個ね、はい。パンクシャドウ移動すんねんとか思うけど、今これ4個だけ。あとこれがフロントアクセルとディアアクセルのとこね、はい。ほとんどね、どっちも大差ないっすよ。取り付けはね、この、これかな、この長いパーツが、2ランナーで2個ずつ入ってるんで、同じもの使いますから、取り付けの後ろさえね、きちっと決まってたら特にね、問題なくはまります。ここ穴4個あるでしょ、4個、こっちも4個、
で、それにあのはめるだけですからね、これ。はい。これはエグかったで。ひたすらね、まあ、長谷川だけに、バリはないよね、新製品がバリはないねんけど、やっぱりね、水平点やな、このパーツの水平点がね、いかに水平点が取れるかに限ってんの、この足回りもそうなんですよ。後で見えへんからって言って、ここもペーパーかけた跡あるでしょ。ここにパーティングラインがまっすぐあるんですよ。だからですよ、綺麗にペーパーかけとかないと、後で見えた時にあんまりかっこよくないっていうの、ここ。これもそうなんですよ。ドライブシャフトみたいなところもね、これちゃんとしないと後々影響が出る。で、これがはめるとこね。ここもそうなんですよ。パーティングライン、ニコイチしてますから、綺麗にしとかないとっていうところ。これもね。で、こっちがリアクスかな。これも、ケチッとしとかないとって。で、これをやってると、あのね、パーツを切ったら、もうなくなったら困るから、もうしゃあない、やっとこかってね。これね、永遠にね、永遠にね、この、組み立て地獄みたいな状態になっていくんですよ、これ。フロントのこの、今日はなら、ここの前のね、何この、フロントメンバーだけやっとこかってやって、パーツ切り取ったらもう最後ね、ペーパーかけて、ブロックにちゃんと組み立てとかないと、後で部品がなくなった時困るんで、みたいなことやりだすと、ここで一番失敗したのここやな。ポリキャップ8個はめた後、全部のパーツ切り出してもうたんが最後、切ったらもうはめないわけにいけへんからっていうところから、何もできなくなったっていうんですから。で今ね、夜中の11時半ぐらいなんですよ、これ。今日1日かかってこれなんですよ。で、これ元に戻せって言われたら、実はね、戻せるんですよ。戻せます。どこに何があるんか覚えてるんで、できるんですけどね。まあ、やっぱ思ったのはね、まあ、長谷川っていうメーカーやな。これ見えもスパッとはまったでしょ、綺麗に。長谷川っていうメーカーの凄さっていうのがやっぱり精度の高さはねすごくある。ただね、精度の高さはあんねんけどね、やっぱりね、縁パーツの縁がちょっと反ってる時あんねんな。これ仕方がないねんけど、パーツがねちょっと反ってたりするのがあって、それが気になりだしたらもういっぱいペーパーかけていくしかないのよ。この青いとこもそうやねん。これ横のところもこれペーパーかけてるの、そうなんですよ。フレームもかけてるんですよ、これ。全部これペーパー、縁がね、ちょっと反ってるから、端っこが反ってるとこね、綺麗にするために、ペーパーかけ出したら、全部のパーツにペーパー入れていかなあかんのが、これ、無限地獄の始まりなんですよ、これ。その代わりね、きちっと、なんていうのかな、きちっとした工作を丁寧にちゃんとしようぜっていうことをちゃんとね、それをねやるときちっとしたところにちゃんとパーツがねはまってくれるんですよ。これはねやっぱ長谷川ならではというところですかね、最近長谷川のプラモデルってあんま触ってないなと思っててんけど、やっぱりやってるとね、やっぱ基本設計の高さでもね、やっぱり昔からいわゆる長谷川っていうメーカーが持ってるメーカー独特のちょっとした癖みたいなやつがこういうところに出るね。縁がちょっと切り揃ってなかったりとか、これ後で見えるんじゃないのかなってね、チラリズムの世界で見えるんじゃないのかなっていうパーツがあったら、やっぱり綺麗に添えた方がいいやろうって言って、ガリガリペーパーかけ出したら、もうそれだけでずっとペーパーひたすらかけてるみたいなやつで、結局こういうパーツもそうなんですよ。ここもちゃんと合いを確認するためにやね、カチッと合うのを確認するためにはね、この下もちゃんときれいにしとけへんかったらはまってこないっていうんですか。ここもそうなんですよ。1個2個パーツあるの、上黒いの2個はめるんですけど、2個はまんのはいいねんけど、やっぱりね、ニッパーで切るだけじゃなくって、
ペーパーでちゃんと縁を揃えとかないと、ここが綺麗になってこないんですよ、こういうとこも。これ実は2段になってるんですよ、これ段が。こっちが平の下で、こっちが上に1段、カバーみたいなのがかかってるんで、2段になってるんですよ、ここね。こういうとこが綺麗になってないと、後々の仕上がりに影響が出るっていうの。こっちにはまるパーツなんですけどね、こっち。これもそうやねん。これもそうやねん、ここ。ここで分割ラインがここにあるんですけどね、ここ。ここで2分割やねん。けどね、2分割やねんけど、1個ずつのパーツ綺麗に成形しとかないと、ちょっと反ってるから、1枚にならないんですよ、パーツが。ここもそうよ、ほら。ここにちょっとハケ塗りの跡かなんかあるでしょ。止めるために、ここもさ、ね、水平にね、ここもきちっとカチッと合わせようと思ったら、この下のとこも綺麗にしとかなあかんね、これ。この下も、ここのこの下やな、黒いパーツもちゃんと綺麗にしとかないと合わないっていうんですか、これ。でとこれ結局ね、泥沼にはまってしまうんですよ、これ。泥の前でこれでもうバラしたけど、これまたね、組み立て何回でも組み立ててるからやけど、ほんでもうこれでもう今日はもういっぱいいっぱいで、これとうとう運転席まで行ったらもうとんでもなく朝までかかってしまうんで、今日はここまででございます。はい、長時間ありがとうございました。けどやっぱりね、新しいプラモデルっていうのかな、新しいプラモデルっていうのはメーカーから発売されて直後やから、やっぱりその時代だから、10年前とか5年前の長谷川、10年前とか5年前の長谷川と今やったら、おそらく今の方がよくできてるはずなんですよ、これはもう基本で、うん、でタミヤとか長谷川やな、タミヤ長谷川はやっぱり新しい商品はなるべく新しい商品買って組んでると、後々ね、ちょっとやっぱりこう、こういうとこで、おすごいやんっていうとこもある。でこれがまたバーってまた元に戻して車輪はめて全部すると、なんてことないや、なんか重機の下があるだけみたいな。10時間ぐらいかけてやっても、10時間ぐらいかけてやっても一番メインディッシュやな、美味しいとこって運転席、重機で運転席と、これたクレーンやねんけど、美味しいとこまで行けへんかったんですよ、今日。10時間ぐらいかけて、美味しいとこまで行けへんかったっていうの。だから、なんていうのかな、なんかラーメンできたけど、食べる前にお客さん来たから食べられへんかったみたいな、そんな感じ？せっかく時間かけて作ったのに、美味しいとこないまま今日は終わったみたいなところがね、まあこれ仕方がないよな。2回目とか、さあな、2回目とか3回目やったら、まあちょっと運転席からとかってもあるけど、1回目はね、1回目はやっぱり説明書に忠実に言っとくべきやで。冒険しないでね。冒険したら危ない、危ない。っていう、そんなとこですか。はい、今日と逆張りでいきました。